はい、仲良くどうぞ。すごいすごいね、かわいいね、兄ちゃん。じゃあわ、すごいすごい。かわいいね、メリちゃん。お人間好きね。見事上級はね。またかわいい、かわいいしじゃん、メリちゃん。もう、それ遅い。よく言っちゃうわ。もう逃げちゃうね。みんな可愛らしいな、メリちゃん、顔は。もう逃げ止まってないよ。